皆さんこんにちは。この動画では雑誌記事索引修正データベース雑作プラスの使い方を説明します。雑誌記事索引修正データベース雑作プラスとは、明治から現在までの日本語の雑誌記事が検索できます。学術雑誌だけではなく、総合雑誌、地方誌も収録対象です。サイニー連携を利用することで、雑誌記事、索引修正データベース、雑作プラスと、サイニーアーティクルスを一度に検索することができます。はじめに、簡易検索の使い方を説明します。まず、雑作プラスを開いた画面上部の簡易検索をクリックします。サイニーと連携するを選択すると、雑作プラスと幅広い分野の論文情報を検索できるサイニーと同時に検索できます。キーワードを入力し、サイニーと連携するにチェックを入れ、検索をクリックします。検索結果画面の上部には、記事データの発行年と件数がグラフで表示されます。グラフから研究状況の推移を知ることができます。その下が記事タイトル一覧です。グラフの縦軸はヒットした記事の件数で、横軸が記事が発行された年数です。グラフにマウスのカーソルを合わせると、その年の記事件数が表示され、クリックすると記事タイトル一覧のその年数の部分に移ります。検索結果一覧の表示したい記事のタイトルをクリックすると詳細が表示されます。詳細情報を確認し、掲載誌を探してください。また、サイニーと連携するを選択していると、検索結果一覧にサイニーのデータも含まれます。その場合、記事タイトルの前にサイニーのアイコンが表示されます。サイニーのアイコンが表示されているタイトルをクリックすると、サイニーの検索結果画面へ移ります。次に、詳細検索を使って、人名を調べてみましょう。簡易検索で夏目漱石と検索すると、夏目漱石について書かれたものと、夏目漱石が書いたものの両方が表示されます。それぞれを分けて検索したい場合には、詳細検索を使うと便利です。検索画面の詳細検索をクリックします。夏目漱石について書かれたものを調べたい場合は、論題名のところに入力し検索します。もう一方の夏目漱石が書いたものを調べたい場合は、著者名のところに入力し検索します。雑誌名を指定して検索することもできます。雑誌名のところに誌名を入力し検索します。また、例えば、新潮という雑誌を調べたい場合に、新潮と入力し検索すると、週刊新潮や芸術新潮といった別の雑誌も検索されてしまいます。新潮という雑誌だけを検索したい場合は、雑誌名の検索窓の右側にある完全一致に切り替えるをクリックします。すると、このような画面が表示され、検索したい雑誌の決定をクリックすると、雑誌を絞り込むことができます。刊行年や刊号で絞り込むこともできます。その他、図や写真がついているものだけを検索する機能もあります。検索画面の図版検索をクリックします。キーワードを入力し検索します。
図や写真がついているものを絞り込むことができるので、レポートや卒業論文などに引用したいときに便利な機能です。最後に、利用が終わったらログアウトをしましょう。同時アクセス数に上限があるので、必ずログアウトをしてください。雑学プラスを上手に活用して勉強に役立ててください。以上で、文献検索ガイダンス、雑誌記事作品修正データベース、雑作プラス編は終了となります。